築店一本サービスさせてもらいます。今日も20時になりました。さぬきうどんのお時間です。ということでヤグタウンと申します。どうぞよろしくお願いいたします。今まで紹介したさぬきうどん屋さんは合計282店舗。今日はリピートしていくお店の紹介となります。ということで今日は香川県観音寺市にあるうどんどころ麺坊さんの方へ向かっていっております。それではこの麺坊さんの基本的な店舗情報について説明していきます。まず食べログの点数ですが 3.24 点、そして Google の点数が 4.1 点となっています。営業時間は11時から14時までで、定休日は毎週月曜日。交通手段として車の場合駐車場が約6台分あります。最寄り駅は豊浜駅で 2.2 キロほどの位置となっています。周辺のうどん屋さんとしては福屋大野原店さんであったり、田舎うどん源さんがある大体あの辺り。おすすめはつけ麺です。3種類のスープを食べ比べができる味比べがおすすめ。そしてこの麺坊さん、3月16日から自家製の生麺を使った通販うどんを開始してます。割引になるクーポンコードももらっているので概要欄をぜひチェックしてみてください。ということで到着です。今日紹介させていただくお店はこちら。それでは入店していきましょう。こんにちは。こちらはセルフ店となっています。こんにちは。つけ麺味比べのショーでお願いします。どっちにしようかな。じゃあ冷たいんでお願いします。麺坊さんは無料トッピングも良くて、特にこの揚げいりこが美味しいんですよね。天ぷらからは以前食べてハマっちゃった三陸産わかめを使ったわかめ天を取りました。はい、ありがとうございます。あ、はい、お待たせしました。こちらね、お魚の付いとんのがウオトリトンです。これがウオ、はい、しっかり混ぜてください。はい、トリトンと辛口トリトンです。はい、ありがとうございます。それではお会計です。お会計お願いします。730円になります。はい、それでは空いている席に着きましょう。店内はこんな感じになってます。子供連れの家族でも一人でも入りやすいお店の作りとなってます。今回この動画を見ていただいた方に特典をしていただけるということで、はい、ヤグタウンさん見たの一言で動画アップロードから4月いっぱいまで築店一本サービスさせてもらいます。ありがとうございます。宿泊店1本こちらですね。ぜひ4月までの間だけであればすごいお得なんで、麺坊さん来てみてください。ぜひ何度でも使ってください。ありがとうございます。ありがとうございます。3月16日からお土産うどんの通販を始めまして、お土産うどんっていうのがこちら。はい、こちらの方が2人前と4人前がちょっと U パケット配送になるんですけど、
まずこのあの綿棒の、はい、チラシですね、はい、そしてこの調理方法もちゃんと書いてるんですね、はい、で、まあ、後ろにも、まあ、簡単な説明とおっしゃいますか。ああ、うどんの種類とか、はい、はい、でこちら1パック1袋 320g で一応2人前で、あ、1パック2人前、はい、まあ、4人前だとこんな感じで、あ、はい、こちらちょっとあの蒲田醤油さんのめんつゆ使わせてもらってます。こちらの生麺です。生麺、はい、じゃ賞味期限とかは、賞味期限とかは乾麺とか半麺に比べたら短いんで発送日含めて今の時期だと18日で設定させてもらってます。じゃあそんな待つんですね、はい、ただ生麺ですので届いたその日が一番美味しいので、おー、なるほど、あんまり時間を置くとあの麺が切れやすくなるんで、賞味期限内でもできるだけ早く食べていただいた方が。なるほど。え、これ麺舗さんで売った。そうです、はい、おー、すごい、自家製麺ですね。へー、手作り梱包してます、この。おー、すごい、手作り梱包なんだ、はい、と、あともう一種類、6人前から10人前までは U パケット配送ができないんで段ボールで、内容で言ったらもうほぼ一緒なんですけど入ってるものはもう一緒になるんですね。です、はい、あとは量が違うんだ。そうですね、こちら8人前なんですけどちょっと2段にさせていただいての感じになります、はい、と今日特別に店内でこれ食べさせていただいてもいいですか。ぜひよろしくお願いします。もう全然家でも簡単にできるんですかね。そうですね、はい、茹でるだけ、茹でるだけですね。16分前後ぐらいをお好みで。それではいただきます。麺は自家製なだけあってお店で食べるのと遜色ない美味しさでした。中心にはちゃんとコシがあるんですけど噛んだ瞬間の表面はふわっと柔らかいんですよね。今回このお土産うどんを買うときに使えるクーポンコードを教えていただいてます。なんと50円割引になって3月22日から4月30日の間であれば使えます。注文確定前にクーポンコード入力する画面があるので使用するときは忘れないようにしてください。サイトの方は概要欄に貼っておきます。それではとても美味しかったです。ごちそうさまでした。それではいただきます。つけだし魚とりとんからいただきます。鶏ガラと豚骨から作ったベースとなるスープに魚粉が混ざって本当にラーメン屋のつけだしで食べてるって感じです。それに麺がうどんなのでちゃんとそれに合わせてスープが麺に負けないように濃いめに味付けされてるんですよね。だから違和感なくラーメン系のスープでうどんが食べられるっていう新しいうどんの形を見たような気がします。次はトリトンスープでいただきます。太めでもちっとした麺と合いますね。醤油感に鶏豚骨の旨味が抜群に美味しいです。
もともと鶏料理専門店で働かれていて、だし作りのノウハウがあったのでかなり専門的な味となってます。次は辛口トリトンでいただきます。結構辛めな味付け。自家製のラー油がトリトンにブレンドされてて刺激的な味わいでした。味変にということでネギ油と黒胡椒を用意してくれてます。ネギ油をトリトンにかけてみましょう。ネギ油の香りが立って風味と油の旨味が増します。まだ黒胡椒もあるのでうどんのショーでは麺が足りないってくらいに豪華で楽しめます。それではわかめ天もいただきます。やっぱりバリッバリでわかめの味と塩味が濃く効いててめちゃくちゃこちら美味しいです。今日の動画で讃岐うどん食べたいなって思っていただけた方、ぜひ高評価チャンネル登録よろしくお願いします。友達同僚にうどん好きや香川県出身の方おられましたら、ぜひこちらの動画のことをおすすめしていただけるとすごく助かります。今回のお店が好きな方におすすめのお店を下の概要欄の方に載せてあるので、ぜひそちらから動画見てみてください。それでは最後の一口いただきます。改めて今回の動画特典について説明させてください。期間中であればちくわ天が1個サービスとなります。期間は動画アップロード日から4月いっぱいまで。お会計時にヤグタウンの動画見ましたって声かけてみてください。通販のうどんも50円引きになるクーポンがありますので、下の概要欄に購入できるサイトとクーポンコードも載せてあります。遠方で食べに来れないっていう方はこの機会にぜひお土産麺買ってみてください。生麺なのでお店で食べてる気分になれます。ということでとても美味しかったです。どうもごちそうさまでした。ごちそうさまでした。あ、どうもごちそうさまでした。はい、ありがとうございます。美味しかったです。ごちそうさまでした。